コラボス、関西百名山。ワウワウ。おはようございます。8時44分。今日はここ、金剛山登山口バス停にやってまいりました。今日のメンバーは亀尾さん、おいえいすえまっちゃん、おしょうさんの5人で行ってみたいと思います。まずはこのバス停から、進行方向に 50m ほど。進行方向行くの？あれ、裏登山口から行けんの？裏でも表でもいいみたい。ちはや城、あー、ほんまや、すごい書いてある。そうやろ、はい、コラポス隊の、あー、大丈夫ですか？全然大丈夫ですか？はい、ご覧いただいてるそうです。ありがとうございます。ありがとうございます。この間一緒に、あ、これはもう金剛さんの、あー、あ、はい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 、いやすごい、みんな達成の方たちだなと思ったことがあるよ。あ、そうです、今、落ち着いたところです。車ですか？車です。あ、本当だ。さあ、はい、ありがとうございます。失礼します。だけど、あれですね、ここトイレもありますね。バス停降りてすぐですね。で、千早城跡って書いてありますね。もうちょっとまっすぐ進んで、交番の正面、ここですね。おうおうおう、タワースポット。私、予習してきました。ここです、ここ。これね、楠木正成がね、この人形でね、奇襲したように見せかけたというね、この人形ですよ。千人で100万の兵と戦って城を守ったという、この名城だそうです。ちょっと城跡に行ってみたいと思います。10分ほど登っております。まだまだ石段が続きます。結構石段のこの高さがあるから割とあれですね。しんどいな。しんどいね、しょっぱなからです。大丈夫みんな？大丈夫でもない。名城にいます。8時58分、ゴールゴール。いや、ゴールではない。二の丸、三の丸、四の丸と、ちょっともうちょっと上がっていく。洋さん兵隊おるやん。あ、そうやね。いや、すごい、ね、これ見せかけとったんやな。ここには兵隊が洋さんおるぞ、ね、言うて南に紛れてわからんから。おお、すごいよ。100万相手やでしょ、すごいやろ。暗かった、分からへんかも。で、この茶屋城は後ろに金剛山がそびえ、三方を断崖絶壁に囲まれてる、すごいよくできた自然の要塞だったらしいですね。難攻不落やねんな。そうそう、難攻不落。いつも知らずにスルーしてましたけど、今日は寄っています。だから、どんどん3の丸、4の丸に、初めて来たの、登っていく、登っていく。それぞれ鳥居だでね。ちょっと階段はストレスですね。まだ続きます。ここにもおる。いますね、ここにもおる。兵隊、老兵。国の史跡らしいよ。ここの巣634メートル。え、めちゃめちゃ立派なんですけど。はい。めちゃめちゃ立派なんですけど。長い石段を登ってきた後は、ここがゴールみたいな感じですね。ここでお参りして、で、金剛山への登山口に復帰するには、そこに道がついておりました。そこから復帰しようかと思います。はい、時刻は9時4分です。はい。ここですね。はい。なんとか経由。
チャイン大経由今後ちょっと合流しました。あ、ここにちっちゃく書いてあるね、千早城跡って。いや、いつもこれを見過ごして、ここバーって降りて、もうバーって降りていっとったんやな。なるほど、めっちゃ登らなあかんようなイメージやもんな、こっから。いや、どうせしょぼいやろと思ったからめっちゃ立派でした、ね、な初めて行ったわ。あ、めっちゃ立派やった。どこに行ったの？どこに行ったの？バス停から33分が経過しております。丸太の上りが続いてるんですけども、あの大統領と違ってあの段差が低いので、はい、比較的あの進みやすいですね。ちょっと展望が開けてないのは残念ですけども。あ、テレビで見るより細いわね喜んでいいのかなみたいなテレビってやばいったな変動激しいです。ちょっとトレーニングサボるとすぐ横に広がります今日はこんな感じ。いや、めっちゃ小顔です千早本堂。へえ、はい、ここは千早本堂です。あ、ここね、なんか河野に四号目。前で新年会ってあって今何月やと思ってるあ、あれより前は。おバルタン五号目。はい、バルタンです。はい、9時24分5号目です。はい、バルタン星人ですね。何だこれ。あー、そういうことか。バルタン。はい。ここで、トイレもあって休憩できます。はい、そこトイレですね。休憩しますか、ちょっと。うん、はい、休憩。近道がいいですか、楽な道。300メートル。近道行こう。はい、近道。近道。はい、近道採用。300メートル。300やろ。はい。そうです、9号目を。山の300って結構あるよ。9号まで来たらね、間近です。9時53分。はい。まあ、そうですね。もう一つの方か。もう一つの方か、まだか。あ、ここや。あ、へえ。あの、ここはですね、何回か登った人は名前をここにつけてもらうという、あの、まだなんぼでも飾れますね、これ。50回以上。あ、50回以上、そうそう。バッチかなんかもらえるんかな。あ、ここにも、ここに、これがほんまやな。こっちか。2500回以上。そうやんな。こっちの方がほんまに。そうそう、そうやんね。こっち200回以上や。多い人があっちで50回以上が向こうなんだ。言うたら、おまけやな、練習生みたいなもんで、ね、向こうが。朝の散歩やもんね。こっち100回以上や、こっち100回以上。ほんまや。こっち200回以上や。初級、中級、上級みたいなもんやね。相当お金突っ込んでる。7000。いやいや、これ10回更新するたびに1万回、ね、300円なの。1万、そうなんや。1万回以上。金もらうから。だいぶお金をしたらいい。1万回。そうなんや。ただいま、18度で。1時間おきに写真も撮れるんだ。いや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 。いやいやいや。ここあの名誉の負傷の場所やそうです、はい、全然名誉違うけど先発骨折現場現場に戻る階段ってなかったそうや階段よりもよう滑ったここ三角点はどこかいなわからんな、はい、お前だからここの最高峰ここの中にやって入られへんお前最高峰って書いてあるな。あ、じゃあその葛城神社があの山頂ってことにしましょうか。上やな、はい、うん、上50代は諦めろって書いてあるんです。何が、夫婦20代は愛、30代は努力、40代我慢、50代は諦め60代は信頼、70代感謝、80代は一心同体今ここですね、葛城神社の、はい、で、今後の最高峰がここ御神域の方にあるらしいんですけども、はい、ここで手合わせて、まあ、あの最高峰ということで、うん、三角点というか金剛山はやっぱりあの時計台のところかな、ふさわしいのは。あ、あ、これこれこれ、うん、それでも1112m、うん、10時3分、第25差失礼します。はい、みんな行ってや、タッチタッチタッチ、パラポス関西百名山、タッチタッチ。
はい、ハイタッチ、はい、イエーイ、オッケー。はい、お参りを終えまして今10時6分です。次はですね、桂木さんに向けて、はい、はい、行ってみようと思っております。桂木さんでお昼の予定です。はい、こんだけ白いのも逆に珍しいね。はい、真っ白系です。はい、5月26日パッパラッパパーン。道しるべなしやつケッチか。どこ止め？え、どこ？ほんまや、ここ。あ、ほんまや。こっちや。え、マジで？そうや。なんか、プロバブなんか変な作りやったで。行こうと思ってたコースが若干崩れてたので、ジモティのスエちゃんのナビに従って、予定外のコースを通っております。はい、言ってくれ。安心しろ、俺に任せろって言ってくれてますので、はい、隊長はスエちゃんです。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい。やっぱ本来の隊長。六道の土。初めてやね、ここは。車で行った時いつもこっち行くもん。さすがジモティの末まっちゃん。なかなか使えます。自信持ってこっちや言うてる。おー、すごいな。えら急やね、ここは。惜しい。これが本間の道か。そう、合流しました。時刻は11時23分。はい、素晴らしいエスケープルートでしたね、これ。おう、新鮮やった。歩きやすかったし。で、ここで元いた道と合流しまして。天狗やな、次は。次は天狗ですね。さあ、どんな道でしょうか。前にそびえるのが桂木山。桂木山です。はい。はい、本日我々は、はい、ここからですね、いよいよ桂木山に車来た。車来るんや。桂木山に向けて登っております。だいぶお腹空いてきました。はい。時刻は11時40分です。うん、まだ1時ぐらいまではご飯にありつけそうにありません。今日のやつ、醤油缶。醤油缶。あ、ほんで、ちょっと食べてしまったんですけど、これも美味しいんですよ。チョコレート羊羹、ネリ、これね、チョコレートケーキ食べてるみたいな、アマゾンで買いました。美味しいです。で、ご飯パン。で、ご飯パン。あ、ご飯パン映しなかったっけ。ご飯パン。あ、そうそう、ご飯パンね。って感じのおやつです。はい、でも腹が減る。はい、すごい水量です。すごい水流。水流。はい、天狗道ですね。大塩さんめっちゃ早い。すごい崩れてねえな、この辺。崩れも降ってるね。いや、元のこの天狗道を実は通ったことがないから、元からどんな風に変わったんかっていうのがちょっとわかんないけど、多分ここまっすぐこうなっとったやろね、あの道が通ってるところ。天狗谷やった。天狗谷、天狗谷道。通る人が多いから新しい道もすぐしっかり踏まれるようになってるね。うん、道ができて日が浅いにもかかわらずすごい踏み跡がしっかりしてる。いや、しかし2017年の台風はほんまにすごかったよね。
そうそう、気をつけて。お嬢さん、身軽やな、やっぱりな。ここもすごいな。空は崩れそうやね、でもね。デンジャラスゾーンにやってきました。おお。多いな。はい、ちょっと平和な道になりました。お昼はまだまだ先のようです。かなりお腹が空きました。ここは12時18分なんとか1時までにはご飯にありつけるでしょうか。腹減った。腹減った、はい。ホラポス天の期待、夏の予行練習です。あ、予行練習です。左、帰り。広川寺道。こっちだったらこんな道。ああ、帰りこんな道。こんな林道。ええ感じや。そっからはまた同じような。ええ感じやけど結構急なところあるよ。激下り。あのゴール近辺はでも急なところ、うん、下り、うん、下り。さあ、勝ち上げまであとわずか。桜木さんに上がってます。上がってます、うん、上がってますか。2時50分ですか。はい、来ました、勝ち上げさん。見えます。今日は少ないですね、やっぱりもう筋が咲いてないということでね。そしてまたしてもタッチ、タッチ。真っ白やん、また真っ白やな。本当はあそこの食堂で、今日はお弁当じゃなくて食堂です。はい、ご飯食べて、計算でご飯食べて食らうだけ。真っ白やな。うん、湿度高いやん、これ。ああ、ねえ、気持ちいいな、でも。あ、はい、今日のお食事会場にやってきました。
惣菜ちょっとついて雑穀米に、きつねそばですね。はい、亀井さんも一緒です。一緒です。はい、あ、ビールもどこらついてます。おいくらですかビール。400円。はい、これ800円です。はい、嬉しそうにかけております。こういう時のなんかね、集中してる顔すっごく嬉しそうですよね。これな、ザルそば700円だそうですよ。ここにあ、つやつややん。結構お高いザルそば。うんうん、いただきます。うん、パッパラパッパなんかな、きつねそば。きつねそば、これおいくら万円。600円。おお、6、7、8って感じだね。これだけだけだけだ、これ、ね、これと合わせ1000円ね。うん、ビールね。これおいくらですか。650円。カレーですね、ノーマルカレーですね。大和牛じゃない方のカレー。エコです。いいですね。ではいただきます。時刻は13時22分、はい、休憩を終えまして、お昼ご飯を終えまして、はい、作戦会議のもとですね、はい、広川でバス停に降りてしまうと1時間に1本しかなく、はい、今からだととても中途半端な時間が予想されると、はい、で駅前7キロ走るかといったら大ブーイングだったので、それは却下と、はい、ロープウェイのに沿った道で、下山しまして、そこから駅まで 3. 点何キロ走るということに決定しました。今からロープウェイの折り口の方に向かっていきたいと思います。クジラね、クジラ。クジラコースでした。はい。これで行こう。これですね。はい。これで下山します。クジラの滝。あ、これクジラでこういう時間。そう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 。クジラ。クジラの滝コースですね。クジラの滝コース。ホエールの方かと思うよね。クジラっていうのもね。これ何回か崩れとってん。へえ。うん。クジラの滝や。うん。うん、クジラのコースです。クジラのコース。ピロピロ。下しか映ってへんのそれ。どれ。いいコースやんか。うん。今日すごいね。ああ、ここやな。なんかいい大工さんがおるんやね。その地形に合わせて階段やらなんやら歩行するのがすごい上手。ああ、ここが崩れたんやな。やっぱりやな、ザレてる。すごい。よう直してあるわ、ここ、こんなまっすぐ。すごいな。だからこれ、使う人が多いからな、しっかり直さんとな。うわ、ボッカー。もろいな、これ。ねえ。もう丸ごと落ちてるやん。うわ。何見たら、ここ。ここが壊れた箇所です。 しみじみ眺めます。会長、亀谷さん、手術中です。手術中。見事な受け身で1回転半の。男の勲章ができております。どこ、事故現場。事故現場。どこやどれや。ここで、あ、ここは滑った跡ありますね。ここでまず第一スリップが起きました。ここで、こうして、おっとセーフでこうなって取り直そうとしたとこにこの辺に引っ張ってこうでしたね。シャドウがきついことでこういうことも起こりますので、下りが一番気がしやすいですね。下りを気をつけましょう。ビール飲んでリラックスしとったらあかんよ。飲酒の事故やな。もう初心者みたいな折り方になっております。膝やめろやめろ。撮ってる時だけ。いつも口へん。嘘やん、いつもそんなんちゃうぜ。はい、おしょうへん。こけるぞ。おい、おお。6ペ行きました。6ペ。ちっちゃ。こないだ巨大やったからね。あ、でも早いね。うん。へえ。ツツジ咲いてなくても動いてんねや。それ動くわな。手振ってどないすんの。えらいことなってるで。
あ、そこに滝あるわ。これせやから雨でここ立っとったのがドバーッと流れて、そこにすごい土砂が一気にめっちゃ一気に来たから、ここまで埋まったんや。だいぶ下まで埋まってるもん。そこが元の道やろ。そうやな。これえぐいわ。どんだけあの鉄砲水が来たかっていうのがね。新しい流れってこと、ね、こんな地形じゃなかったもん。ああ滝やね。滝はこれが起こったんやな、この滝の流れが。あ、まあ、はい、まあ、14時22分、バス停を過ぎまして、我々は残り、4キロ弱ですね。お、3.5キロ、5世紀5世紀に向かって歩くことにしました。もうのんびり歩いております。のんびり。でもゆっくりっても1時間かからへんし、うん、まあのんびりね、あの山の思い出を振り返りながら行きたいと思います。何や思い出。ちょっと景色見えへんかったけどね。まあでも楽しかったね。新しい構成楽しかったですね。大和三山。おお、ほんと、あの2つ見えてんね。一番向こうが耳なし山かな。あ、これの書いてあるよ。うねび、耳なし、もう一個のやつだっけ、天の角山。うーん、あの葛城古道の途中で発見しました。アスファルトがこう敷き詰められてもここに残ったよね。5体、6体、6体が掘り込んでありますね。あとで調べてみよう。ここにも1体。時刻は15時3分、到着しました。今日の距離は19キロ5世紀です。はい。どうでしたか、亀井さん。しんどかったです。しんどかったですね。負傷いたしました。まあまあ、あ、いい地図あるやん。あ、ほんまやほんまや。金剛山を向こう側から登ってきたやん。あれ、あそこ金剛山ね。で、てててててって言って、あそこ葛城山ね。で、そこから、ここ、クジラの滝に向けて、この葛城登山道降りてきて、ね、ここ、はい、っていう感じでした。今日皆さんありがとう、はい、またね。まだまだ続くよ。飲み会の風景をご覧に入れましょう、はい、今から銭湯に行きます。はい、やってきました、はい、16時15分、はい、今日はここ電車でですね、移動しまして阿部の橋見どころさんにやってきました。ここ何駅でしたっけ、はい、近鉄阿部の橋、近鉄阿部の橋駅降りてすぐですね、はい、こちらで一っ比べて梅田に移動します。はい、阿部のでお風呂に入って地下鉄で移動してきました。ただいま大阪駅前第3ビル地下1階です。じゃーん。そして今日の打ち上げ場所、海鮮屋台新選組。イエーイ。ひらちゃん、マラソン仲間です。店長です。はい、どうぞ。YouTube OK ですか？いいね。はい、こんな感じでー。ビールがなんと250円ですね、今日はね。今日は250円、はい、普通は190円。今日はあの、イエーイ。おいしい。さっきの銭湯もですね、街中にあるのに実に広々しててですね、いい銭湯だね、はい、あれね、はい、この乗り換えの時に助かります。山帰りの人もたくさんいらっしゃいました。メニューはこんな感じです。バジンの作り280円。パッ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 。今時刻は17時21分です。はい、ここからどんどん混んできますね。お作り盛り合わせ、これなんとこれで580円です。激安です。まずはどうぞ。パラパパパパラパパ。あの食べてから、食べてからやで。これは 何かな。タコの唐揚げです。タコの唐揚げ。すいません、あれやんな、みんなが来ると自分が頼まないものを頼んでくれるんで面白いですね。いつもリュウちゃんと来たらサバの煮付けがサバの塩焼きやからね。こんな感じです。どうかな、美味しいですか。うまいっす。うまいっす。よかった。うまいっす。はい、
まだ頼んだことのない肉じゃがが来ました。肉じゃがこんな感じです。肉じゃが頼んだ。この肉じゃがちなみにおいくらなんでしょうね。肉じゃが書いてないね。あ、280円って安っ。はいって感じです。ならば新選組おっさんヘベレキやけど取ってくれと言ってません。もうね、イエーイ、もう、さらば、時刻はまだ8時前もうベロベロ、もう歩かれません。いや皆さんまたね、要介護要介護、またね。